悲しいな、エイジ伊達。スピードもタイミングもパーフェクトだった。あとそこにパワーさえ加わっていれば、私の時間は失われていただろう。君のその右拳さえ砕けていなければ、私に人たち浴びせられたものを。尊敬するボクサーはそう聞かれたら、私はためらわずこう答えるだろう。その選手は東洋の小さな島国ジャパンという国で出会った侍だと。もう二度とリングの上で出会うことはないだろう。しかし君を忘れない。